皆さん、こんにちは。今回は2024年パリオリンピックで起きた奇跡の瞬間、堀米雄斗選手の驚異的な逆転劇についてお伝えします。スケートボード界に新たな伝説を刻んだこの瞬間は、スポーツの持つ魅力と可能性を改めて世界に示しました。2024年7月29日、パリオリンピックのスケートボード男子ストリート決勝。この日、前回東京大会の金メダリスト堀米雄斗選手が、スケートボード史上最も劇的な逆転劇を演じることになります。最後のトリックで 97.08 点という信じられないスコアを叩き出し、7位から一気に金メダルの座を射止めたのです。堀米選手の最終スコアは 281.14 点。2位のジャガー・イートン選手との差はわずか 0.1 点。この僅差での優勝は、オリンピックスケートボード競技史上最小差となり、競技の激しさと緊迫感を如実に物語っています。では、この奇跡の逆転を可能にした堀米選手の最終トリックを詳しく見ていきましょう。彼が披露したのは、まさに神業と呼ぶにふさしい超難度の連続技でした。1. キッカーからのフロントサイド5。2. レールでのバックサイドノーズブラントスライド。3. フィナーレのキャブヒールフリップバックサイド5。これらの技の難易度は、プロスケーターでさえ舌を巻くレベル。特に最後のキャブヒールフリップバックサイド5は、堀米選手独自の創造性が光る技で、世界中のスケーターを驚愕させました。堀米選手がこの神業を成功させた瞬間、会場は興奮の渦に包まれました。観客は総立ちとなり、割れんばかりの拍手と歓声が沸き起こりました。普段はクールな表情を崩さない堀米選手も、この瞬間ばかりは感情を爆発させ、雄たけびを上げてボードを蹴り上げました。その表情には、長年の努力が報われた喜びと安堵、そして達成感があふれていました。この劇的な逆転劇は、世界中のスケートボードファンを熱狂させました。特に注目すべきは、本場アメリカのプロスケーターたちの反応です。彼らの評価は、堀米選手の技術がいかに卓越したものであるかを如実に示しています。アメリカの放送局 E! で解説を務めたプロスケーター、ライアン・シェクラー氏は、堀米選手のトリックを絶賛しました。スポちゃん、完璧にやってのけた。これぞ雄斗だと称賛の言葉を惜しみませんでした。シェクラー氏は特に、堀米選手の技術の正確さと創造性を高く評価し、彼のスタイルは独特で、誰も真似できないとコメント。さらに、97.08 点という驚異的なスコアが発表されると、アンビリーバボーと驚きの声を上げ、とてつもないですね。この得点にふさわしいですよ。このトリックはそれほど難しいんです。彼しかできないですからね。と最大級の賛辞を送りました。シェクラー氏は、堀米選手の技術が現在のスケートボード界の最高峰にあることを認め、彼は常に進化し続けている。我々が想像もしなかったトリックを次々と生み出している、と付け加えました。この言葉は、堀米選手が単に既存の技を完璧に行うだけでなく、スケートボード競技そのものを進化させる存在であることを示しています。2位となったジャガー・イートン選手も、堀米選手の逆転劇に対して興味深いコメントを残しています。まるでジェットコースターのようだった。勝ったと思ったら落下してしまった、と、その劇的な展開を表現。雄斗には敬意しかない。これだけ高いレベルになると、上位3人は誰が勝ってもおかしくないよね、と、堀米選手の実力を認める発言をしています。イートン選手は、堀米選手との友情についても触れ、彼とは長年のライバルであり友人。彼の成功を心から祝福したいと語りました。この言葉からは、競技の激しさの中にも、選手同士の絆や尊敬の念が存在することがうかがえます。3位に入賞したナイジャ・ヒューストン選手も、堀米選手の逆転劇を称賛しました。雄斗の最後のランは歴史に残るものだ。彼の集中力と精神力は驚異的だとコメントし、堀米選手の技術だけでなく、精神面での強さも高く評価しています。この評価は、堀米選手の総合的な実力の高さを示すものと言えるでしょう。SNS 上でも、堀米選手の逆転劇に対する反応が殺到しました。X では、
97点だって。信じられない、言葉を失う、あまりにも伝説的といったコメントが次々と投稿されました。海外のファンからは You to is the GOAT、 スケートボードの歴史を塗り替えたといった称賛の声が上がりました。特筆すべきはスケートボードの伝説的存在であるトニー・ホーク氏のコメントです。ホーク氏は X で、ユートの最後のランはスケートボード史上最高のものの一つだ、彼の創造性と技術は比類なきと投稿し、堀米選手の偉業を称えました。スケートボード界の重鎮からこのような評価を得たことは、堀米選手の実力が世界最高峰であることを証明しています。日本のファンからも感動と称賛の声が多数寄せられました。今までの五輪で一番感動した、完全に漫画の世界、ドラマみたいといった声が上がり、堀米選手の精神力の強さを称える声も多く見られました。スポちゃん、最後のトリックで背中が真っ赤になっていた、精神力が半端ないというコメントもあり、多くのファンが堀米選手の諦めない姿勢と最後まで挑戦し続ける姿に感銘を受けたようです。ヤフーニュースのコメント欄では、堀米選手の逆転劇は大谷翔平選手級の偉業、フィクションにしてもできすぎといった声が上がっています。またスケートボードの魅力を世界中に伝えた、日本のスケートボード界にとって大きな勝利といった、競技の普及や発展に対する期待の声も多く見られました。堀米選手は東京大会に続いて2大会連続の金メダル獲得を果たしましたが、その道のりは決して平坦ではありませんでした。オリンピック予選では苦戦を強いられ、出場権獲得までギリギリの戦いを強いられたのです。彼は予選で17位に終わり、最後の一枠を争うラストチャンス予選に回ることを余儀なくされました。そこで見事に1位を獲得し、本戦出場を決めたのです。このような逆境を乗り越えて最後に見せた逆転劇は、まさに彼の強靭な精神力と卓越した技術力の証明と言えるでしょう。堀米選手は後のインタビューで、予選での苦戦が逆に自分を強くしたと語っています。困難を乗り越えることで得られる成長と自信が最終的な勝利につながったのかもしれません。堀米選手の活躍は日本のスケートボード界にとっても大きな意味を持ちます。彼の存在が多くの若者たちにスケートボードへの興味を抱かせ、次世代のスケーターたちに夢と希望を与えています。日本スケートボード協会の関係者は、堀米選手の活躍によりスケートボードを始める子どもたちが増えていると語っています。これはスポーツの持つ影響力とロールモデルの重要性を示す恒例と言えるでしょう。また今大会では4位に入賞した白井空選手の活躍も見逃せません。白井選手は直前に体調不良で入院するなど不運に見舞われながらも、最後まで諦めずに挑戦し続けました。彼の姿勢もまた多くの人々に感動を与えています。白井選手は堀米選手の逆転劇に刺激を受けた、自分も最後まで諦めずに挑戦し続けることができたと語っており、堀米選手の影響力の大きさを物語っています。今回のパリオリンピックはスケートボード競技のレベルの高さを世界に示す大会となりました。堀米選手、イートン選手、ヒューストン選手、そして白井選手、この上位4人の激しい争いはスケートボード史に残る名勝負となりました。彼らの技術の高さと創造性は、スケートボードが単なる遊びではなく高度な芸術性と運動能力を要する競技であることを世界に示しました。堀米選手の 97.08 点という驚異的なスコアは、スケートボード競技の新たな基準となるかもしれません。この得点はオリンピックスケートボード競技史上最高得点であり、今後のスケーターたちにとって新たな目標となることでしょう。彼の技術と精神力はこれからのスケートボード界に大きな影響を与えることは間違いありません。最後に堀米選手本人のコメントを紹介しましょう。彼は金メダル獲得後、 1% の可能性を信じてやってこれたと語り、最後に実って嬉しいと喜びを表現しました。この言葉は彼の強い意志と諦めない心を表しています。さらにスケートボードの魅力をもっと多くの人に知ってもらいたいと語り、競技の普及への願いも示しました。堀米選手は
自身の成功が個人の栄光だけでなく、スケートボード界全体の発展につながることを望んでいます。この金メダルは、スケートボードを愛する全ての人たちと分かち合いたいという彼の言葉には、競技への深い愛情と、スケートボード界をさらなる高みへと牽引していく覚悟が感じられます。堀米選手の活躍は、スケートボード界だけでなく、スポーツ界全体に大きな影響を与えることでしょう。彼の姿勢と成功は、多くの若者たちに夢と希望を与え、新たな挑戦への勇気を与えています。スポーツには、人々を魅了し、感動させる力があります。堀米選手の逆転劇は、まさにその力を体現したものと言えるでしょう。これからも彼の活躍に注目し、スケートボード界の発展を見守っていきたいと思います。今回の動画の感想や、扱ってほしい話題があればコメントいただけると嬉しいです。そして、この動画が良かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。